真夜中なのにヤッハロー。どうもこんばんは、アニメリアク職人ことマジアドギネハマーです。現在2024年の10月29日火曜23時半ですね。歴史に残る悪女になるぞ5話 D アニメストアで見ていきます。先に軽く自己紹介するんで、興味ある方は30秒ほど飛ばしてください。自分の本業は大道芸人でありパフォーマーです。ナイトスクープに依頼者で4回月曜から夜更かし目覚ましテレビ生放送、昨年世界丸見えテレビ特捜部でビートたけしさんと、今年は痛快明石電車で明石さんまさんと共演テレビ30本以上出ました。2022年には深田恭子さんと CM 共演まで果たしましたが、現在もコロナの影響で全く仕事がなく、ほぼ無収入状態でアニメリアクターってます。リアクター的には多分投稿本数日本一、間違いなく日本一が再生数、チャンネル登録者数の皆さん、これにずっと苦しんでますが、一日も休まず動画投稿を続けてます。ではいきます。なおアニメ本編は流れませんのでご注意ください。またわけのわからないタイミングで広告貼ります。申し訳ないですが、それを我慢しつつ同情していただくか、もしくは普通に視聴いただいた後にリアクションのみ確認いただくということでお願いします。いきます。3、2、1スタート。もう悪女になったんかな、もう。いいね、順調に極めてるのね。あ、この金髪、前回怒ってた。この金髪乗ってないのよね、キャラ表に。あ、そう。そう、やってることは悪女じゃないのよ。なんやろ、知らんけど、ネズミ小僧みたいなこと。あの、知らないけど。バッドゥドゥドゥね。悪女と悪役令嬢試験。あ、レベッカね。レベッカも乗ってないしね。悪女っぽい。そう、まさにレベッカが救世主ね。
信じてないのか。いやよで。なるほど、ロアナ村の中で育つ作物が何かね。ヘンリーや。これヘンリーやね。じゃあ。あ、そうね、これヘンリーやね。あれ前回お骨なんてあらんか。あ、そうか。あ、前回のヘンリーと間違えてた。そうか。アランは怒ったわけ？あ、双子なんかよ、この二人。あ、ほんでキロよじゃのね。王様デュークの親父シーカーやったけか。そっか、アランね、前回怒ってた。ああ。多分デュークが、サブタイトルが来たな。何このアイキャッチは。リズ自身は
は、ハトソンとゲイルやな、前回怒っとったん。ショートケーキ食いて。え、平民。そう、デュークは気に入ってるっぽいよな。前回あの壁ドン。ああ。ラバール国ね、ラバール言ってたな前。
1枚ないな。もしかしてウィル？ウィルじゃないのこれ。え、これウィルじゃないの？おじ上。言えへんわな、そら。だってウィルも悪女とは言うてたもんね。魔法で魅了してるってこと？
前回の3人や。わ、誘拐？あの金髪の少佐か。なんか首になんかつけられてるぞ。わあ、ジルがボコボコや。誰やねんこいつら。あ、終わった。あ、そうそう、レベッカ・オークボールみたいなやつだね。クルス・リンさんだね。なんか、ワッチュはねんやったっけ。オッケー。うん。はい、ということで、まあ、とりあえず、まあ、アリシアは、まあ、ことごとくこう、リズと、まあ、やり合ってというか、なんかリズが言ってくるたびに、まあ、それをこう、どう言ったらいいの？まあ、多分論破的なことをしてきてるのかな。で、順調に嫌われていっていると。そして、ロアナ村で、レベッカの調査によると、まあまあ、やっぱりその、まあ、柄悪い奴らは、表に出たらもうなんか、略奪とかそういうのをしてやるぜ、みたいなことを言ってると。いう中やけども、レベッカは襲われへんと。それはもう、アリシアの後ろ盾があるからということをみんなわかってると。ただし、私のことを救世主って信じてくれる人はいないと言ってたわな。ほんで、まあ、その中、レベッカは頼み事があるって言って、作物を、その外の世界から持ってきた作物がロアナ村で育つかどうかというのをやってみたい。まあ、これはまあ、断られたものの、ジルがちょっとね、入れ知恵というか、うん、して、じゃあそのデータを取るからってことで OK になったと。ほんで、まあ、そんな中、ヘンリーが、ちょっと前回ヘンリーとアラン間違えてたわ。ヘンリーが前回怒ってたと思うけど、アランが怒ってたのな、あれ。まあ、ヘンリーは、まあ、アランとは距離を置いてると。それは、あのお茶会の時に、ヘンリーは、アリシアが言うてることが、まあ、正しいと思ってたけれども、まあ、それをアランに言ったんかな。ほな、アランが、まあ、立ち上がって、まあ、リズの方に行ったということで、んー、なんかこう、ヘンリーの中では、まあ、とんでもない、まあ、違和感なんかな。で、みんな、まあ、で、みんなももうリズにべったりやからってことで、ちょっとリズと距離を置いたということやね。ほんで、
そこからお茶会かな王様のお茶会、シーカーだな王様はのお茶会に行って、ここではその、なんだっけ、なんたらデュラン国が、破綻したという話から、まあまあ議論になり、まあちょっと自分アホやけども、やっぱリズは若干そのお花畑感があるかなというのは感じたかな。まあこれをまあリズがまあ論破していって、しかもちゃんとね、よく考えられてるなと。そのラバール国に何デュラン国がこう吸収されることがまずい、だったら先に、吸収しておこうと。ただリズは吸収よりも一緒に手を取り合うっていう方がいいって言ってるわけだよね。これ支配するなんてひどいわって言ってたけどね。ただ支配することで、まあ、今後の、まあ、国益になるのかな。そのラバールと、ラバールが優位になってしまうってことだよね、ほっといたら。それをまあ3年前からリズは分かって、あ、リズじゃないわ、アリシアは分かっていたということだね。まあまあ、そしてハドソン、ハドソンとエバンズ、ハドソン・エリックだっけか、ハドソン・エリックと、ゲイル・エバンズやったかな、エバンズ・ゲイルか、逆やな、は、まあ、まあ、相変わらずこうリズに言ってるけど、この金髪のスミス・フィンと、ケン・ウッド・カーティスか、ここは中立や言ってたかな、どっちつかずって言ってたかな。で、まあまあ、そのデューク、あ、デュークちゃうわ、シーカー、シーカーやね、親父って、シーカー・ルークね、は、まあ、その悪役令状試験的なことをしたということで、ええんやろうね、これは。で、まあまあ、リズはギリギリ合格、ギリギリっていうか、まあ、これは合格でよかったかな、なんて思ってたけれども、そもそもゲームとは違ったわけね。ゲームではヒロインしか呼ばれへんのに、なぜか悪役令状である自分が呼ばれたと。そして、デュークがヒロインにしか向かへんのになぜ私に向いてくるんだろうと。で、あの絵よね、気になったんは。あれ、多分、ウィルじゃないか、あれ。幼い頃のシーカーとおじ上って言ったね、あれ。おじ上、祖父、え、おじ上って言ったっけ、ちょっとここはしたけど、あれウィルっぽかったけどね、違うんかな。ほんでだからシーカーには兄貴がおるわけね。第二王子が今陛下であるっていうことかな。まあそれはなんでやろうってことも今後出てくるんやろうか。まあほんで最後には誘拐されたと。まああのヘンリーがね、お前ロアナ村出身やろと、顔に出とんねんと、もう出すことで弱みになるぞっていういいアドバイスだったね、あれは。顔に出すなと。で、まあヘンリーはその悪役令嬢目指してきて大笑いしてたけどね。だって悪役令嬢って悪女か、やってることは悪女じゃないからね、完全にやってることは悪女じゃないのよ。どういったんやろ、こうなんか街のゴミ拾いをパーッとしてるのに、ははは、俺めっちゃ悪いことしてるやろって言うてるみたいなもんだからね。どこがやねんやから。まあ最後に誘拐したやつらは一体何者なのか。あの金髪が絡んでるとしか思われへんけどな。あの金髪乗ってないもんな。ここに乗ってへんのですよ。レベッカも乗ってへんし。なんでレベッカも乗ってへんのやな。主要メンバーちゃうんかな。だからおそらく自分はあの金髪が雇ったゴロつきちゃうかなと思うけど。ちょっと痛い目に遭わしちゃってくれみたいな感じじゃないんかな。ただここでもしリズが本気出して、まあ本気出さんでも、ええねんけど、魔法で瞬ね、あの一瞬でやってもうたら、どうもならんか別に。まあおそらくあの金髪の仕業ちゃうかなと思うけど。で、あの絵画の人はおそらくウィルじゃないかなと思うんやけどな。ちゃうかな。で、ウィルはなんかあの、なんて言ったっけ、なんか反論して目を奪われてロアナ村送りされたか、なんかそんなこと言っとったな。そもそもロアナ村があれだったね、罪人が送られる村とか言ってたもんね、確かね。はい、まあまあ最後ね、一体あの誰の仕業なのか、そして、まあ、多分一瞬であの脱出すると思うんやけどね、果たして。はい、ということで、歴史に残る悪女になるぞ5話でした。よかったらチャンネル登録、高評価、また応援コメントなどよろしくお願いします。
はい、ここから1分ちょっとで自己紹介するんで、興味ない方はここで切ってください。自分は世界で唯一の技の持ち主であり、この本の著者であり、大道芸人であり、そして子供向けのパフォーマーをやってます。普段やればできるアキレムネ在宅で主に保育園、幼稚園、小学校、子供会などでパフォーマンスをしてますが、現在もコロナの影響で全く仕事が戻らず、約4年8ヶ月仕事がない状態、貯金と節約生活だけでなんとか生き延びてます。そんな自分の本業を知って、ぜひ応援をしていただきたいんで、説明文にある URL をクリックしていただいて、できれば本業のチャンネル登録、応援もお願いします。ちょっと喉がおかしいな。失礼。はい、そして深田恭子さんと出たこの CM の URL も載ってますんで、ぜひ見てください。失礼。何やこれ、急に。はい、アニメのリアクション、その他もろもろをスタートして、今日で1677日目です。失礼。急に喉がおかしなった。長いですね。ただこのチャンネルはもっと長い。2009年の4月の24日から、パフォーマーのチャンネルとしてスタートしましたが、コロナの影響で一気に仕事がなくなり、いつの間にかこのチャンネルでアニメのリアクションをスタートしてしまってからの約1年5ヶ月分、推定2000本以上、2021年8月18日までのリアクション動画を自ら全て削除させられている地獄が始まってます。ほんまにごめんなさい。2021年の、8月の18日までの、リアクション動画を自ら全て削除されております。何やこれ、ほんまに急に。ほんまに申し訳ありません。飲み物ないといかんね、こういう時にね。はい、もう一回いきますね。はい、今日で1677日目ですね。日付変わってるんで長いです。ただこのチャンネルはもっと長い。2009年4月24日から、パフォーマーのチャンネルとしてスタートしましたが、コロナの影響で一気に仕事がなくなり、いつの間にかこのチャンネルでアニメのリアクションをスタートしてしまってからの約1年5ヶ月分、続いて2000本以上、2021年の8月18日までのリアクション動画を自ら手で削除させられるという地獄を始まっています。なんとか乗り越えたものの、今もずっと地獄で、冒頭でも言ったように再生数、チャンネル登録者数全く伸びず、正直しんどい、やめたい、ずっと言ってます。それでもなおやればできる、諦めない、伝えたい、そう思って一日も休まず気合と根性だけで動画投稿を続けてます。ぜひともお願いします。以上、アニメリアク職人ことまじだ道芸人浜でした。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それでは失礼します。